こんにちは、コンサルタントの桑名正則です。今日このチャンネル初めてご覧いただく皆様、どうぞよろしくお願いします。そしていつもこのチャンネルご覧いただいている皆様、いつもありがとうございます。今日は素敵なゲストの方をお迎えして、人生を大きく変えた魔法のメソッドについて、ちょっとお話をお伺いをしてきました。で、どういった方が来てくださったかというと、こちらの本、全て潜在意識のせいでしたという本を今年出され、すごい売れてるんですけれども、その思考の学校の校長である宮増由紀さんに来ていただいて、その人生を変えた時の、変わる前と変えた後と、その後のお話をいろいろお聞きをしてきましたので、ぜひ参考にいただければと思います。で、改めて見返すと、僕は宮増さんとはロサンゼルスでお会いをしてご縁をいただいて、でその夜にジャニーさんというね、プロデューサーの方とジャニーさんと3人で、宮増さんと3人でライブ配信をしたというね、すごい楽しくて、もう気づいたら夜中の2時ぐらいになってたというね、そんな動画が僕のチャンネルにもありますけれども、宮増さんは本当穏やかな感じでですね、なんか一緒に話してるとすごく心がゆったりしていくというね、本当素敵な方ですので、そんな雰囲気も感じていただければ嬉しいなと思います。それでは早速どうぞ。こんにちは、今日もこのチャンネルご覧いただきましてどうもありがとうございます。今日は素敵なゲストの方お越しいただいてます。思考の学校の校長である宮増由紀さんにお越しいただきました。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。宮増さんとはですね、ロサンゼルスでね、ロサンゼルスの夜に、夜に一度ライブ配信をさせていただいて、ジャニーさんとでもあれがすごく好評なんですね。今でも声かけてもらいます。すごい、すごい。こう、でも僕もすごく楽しかった。楽しかったですね。酔っ払ったジャニーさんでね。そうです。まあ賑やかで、いえ全然。まあそんなんで、2回目、登場いただくんですが、まああれはイレギュラーなね感じで、で今回、本格ちゃんと登場していただくのが初めてですので、非常に楽しみにしておりました。よろしくお願いします。最初ちょっと簡単に自己紹介していただいていいですかね。私は一般社団法人思考の学校っていう教会を8年目かな、やっております。もともとカウンセリングのお仕事とヒーリングのお仕事を20年ほどやってまして、で学校っていう形にして、思考が現実化する仕組みをお伝えする、認定講師をね育成する仕事をメインに今はさせていただいております。ありがとうございます。こちらの本ね、はい、これいつ出たんですか。春ですよね、確か。今年の6月ですね。2020年6月、結構売れてるんですよね。おかげさまですごい、ありがとうございます。皆さんもまだ手に持たれてない方はぜひ読んでみてください、で今日はですね、宮増さんの本を紹介したところでなんですけど、僕の本も出たとこで、ありがとうございますこちらの本がセルフイメージ、この本の中ではマイキャラっていう話、表現でしてるんですけれども、セルフイメージを変えていきましょうと。でセルフイメージに応じた現実を見るじゃないですか、人って。だからその変え方ということで、許しであったりとか、いろんな切り口で、ワークをつけたりしてるんですけれども、それに関係してちょっと宮増さんの過去をいろいろね、僕もありますけど、みんないろいろあるんですよね。でなんか今すごく順調で、本もすごい売れてっていう感じで、セルフイメージはいいんだと思うんですけど、その変遷みたいなのを聞けたらなと思うんですけど、いいですか。大丈夫ですか。自分でございます昔ってどんな感じだったんですか。もともとは専業主婦をやってた時代もありまして、もうはるか昔なんですけれど、この今のようなね道に来るきっかけになった大きなことは離婚です、十数年前かなに離婚しまして、でシングルマザーになったんですね。当時小学校2年生の子供を一人連れて、で所持金も大してない状態で、どうしようっていうところから大きくこう流れが変わってきたと思うんですよね。
それがスタートで、うん、で、まず、離婚経験された方は皆さん、うん、感じられると思うんですけど、うんうん、結婚の何倍もこう疲れるわけですよね。言いますよね。はい。すごい、うん、自分自身もショック出て、一生ね、ずっとこうね、はい、添い遂げていくつもりで、誰だってそうだけど、うん、結婚したのが、うん、こんな形で別れることになっちゃってて、はい、思ったより自分にダメージがあって、うん、で、子供連れて、出てきたんで、うん、そんなこと言っても、まず、仕事しなきゃみたいな状態だったんですけど、はい、うん、だけどちょっと待ってって、このモヤモヤした気持ち、パートナーシップがこう、うん、うまくいかなくなっちゃって、うん、こう自分に対しても嫌な気持ちだし、はい、相手に対してもモヤモヤしてるし、うん、なんかこんな状態で次に進んでも、うん、きっとこの気持ちずっと晴れないだろうなって思ったので、ちょっと仕事にすぐ行かなきゃいけない状態だったけれど、はい、でも今自分の心を立て直すことを一番頑張らなければ、絶対この後もこんな感じのままになっちゃうと思ったので、はいはい、仕事に行かないで、で、私は当時お金もそんななかったので、はいはい、とにかく本屋さんで立ち読みをして、すごいですね。一日中本屋さんでこうかじりついて、はい、いろんな心の本とか潜在意識の本とか、うんうんうん、そういうのをもうずっと読んでたんです、ね。もともとメンタルが大事っていうのはご存知だったんですか？そうですね、うん。心のことの勉強とかも大好きだったので、はい、絶対心を見直さないとだよねっていうふうにこう思いをね。そっか、うん、まあそういう機会でもないと、はい、なかなかやらないんですよね、うん。もう切羽詰まってたから、はい、気持ち的に、はい、うんうんうん、なんかそういう時だからこそ、うん、なんかこう真剣に、うんうん、確かに今変わらないと、まあ、生きるか死ぬかぐらいの子供もいるし、はい、はい、でも真剣に、うん、立ち読みして、うん、でその中でもこの本はっていう本はもう買って帰るわけですよね、はい、でもう本当に何回も何回も読み直して、うん、書き写しして、暗記するぐらい、はい、こう読みまして、うんうん、でその中で一番最初に私の気持ちを大きく変えてくれたのって、うん、ザ・マジックっていう、はいはいはい、十数年前に発売された、はい、ザ・シークレットを書いた、そうですそうです、ロンダ・バーンさんの本なんですけれど、はい、それが28日間、うん、あらゆるジャンルのことに感謝していきましょうっていうワークの本なんですね、はいはい、でまあ、とにかくこれ切羽詰まってたからっていうのが大きな要素で、うんうん、その例えばお金に対して、うん、人付き合いに対して、うん、健康に対して食べ物に対してとか、うん、いろんな角度からこう感謝について考えていくと、うんうん、いかに自分が今までこんなに本当は与えられているのに、はい、全然与えられていないような気持ちになっちゃっていて、はいはい、いかに感謝してなさすぎたかがこう感じられて、うん、もう毎日泣きながら、うん、なんて感謝足りなかったんだだからこうやって窮地に、はい、立つようなことを作り出したんだなってすごいもう心から分かったわけですね、うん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 、なんか誰かや何かのせいで自分が不幸な状態になってるってどっかで思っていた自分に気づいて、うんうん、そうじゃなくて自分が与えられているものをこう投げ捨てて、うん、こんなん足りないこんなんじゃないっていう風にやってただけであって、うん、本当はこんなに愛されてて、うん、こんなに与えられてたんだっていうことをこう気づく大きなきっかけになったんですよね。でもだから本当泣きながら、うん、もう本当にありがとうっていう感じでこうワークをしていくと、はい、いわゆる奇跡的なことが多発するようになったんですね。例えばどんな、まずお金どうしようっていうところからスタートだったんですよね。でそのワークの中に宇宙銀行に小切手を書きましょうっていうワークがあって、でもう本当に本に忠実に私はワークしてたので、うん、
あなたが今本当に切実に欲しい値段書いてって書いてあって、だって私いろいろ計算した結果30万円あったら、30万円あったら本当に助かるよと思って、30万円ってその小切手に書いて、もうありがとうございます宇宙銀行さんっていうふうにやったら、次の日30万円入ったんですよ。すごい、はい、すっごいびっくりして、だからこんなにこう自分の思いが人のせい誰かのせいじゃなくて、いろんな人に愛されて与えられてありがとうって思いに変わると、今までありえなかったようなことがこんなに流れ込んでくるんだってことがこう実感することが、もうお金だけじゃなく他にもあったんですね。家電を揃えなきゃいけなくて、引っ越ししてきたばっかりだから、でちょうど冷蔵庫だの洗濯機だの、ね、いろんな掃除機だのって買って10万円ぐらいだったんですけれど、これがねすごい不思議な流れで、電気屋さんで確かに10万円ぐらい買ったものが全部タダになるっていう不思議な体験があって、なんか Wi-Fi 回線みたいな工事の関係で、なんか今それを申し込んだら、なんか10万円分家電がプレゼントっていうなんかキャンペーンがあって、で結局ね、その工事が私の住んだところって工事できない地域だったんで、じゃあそれなしですってなったのに、結局無効都合だからってことで、ただで10万円の家電をもらえたり、こんなことってないよねっていうのが本当に続いて、だからね、流れが変わったっていうのを肌で感じたのが初めてマジックだったんですよね。でもその前にまたちょっと話戻すんですけど、でも離婚された時、例えば多くの人が抱えてると思うんですけど、旦那さんとのわだかまりとか、そういう負な感情とかもいっぱいあるわけじゃないですか。いっぱいありました。そんなんはどうされたんですか？それも徹底的に、とにかくいろんなことに感謝する、もう感謝、そうワークがあるので、最初はこういうことに恨んでるとかね、絶対許せないとかあるわけですよね。だけど見方を変えるととか、いろんなこう角度から感謝に変える、こういろんな提案があるんですよ、本の中にね。それはもう本当に真剣に、もう毎晩毎晩布団に入ってからね、こうノートに書き出してね、泣きながらああこれも感謝だったよねみたいな。客観的に見るとだいぶ情緒のやばい本当ですね。だけどなんか救いだったのは、その泣きながらが人のせいで終わらなかったのが良かったかなって、自分が足りなかったんだなっていうね、お前のせいだだったのがね、私じゃんっていうね、本当はいっぱいもらってたじゃないっていうね、そこにこう切羽詰まってたおかげで真剣に向き合って、変えられてよかったです。それでなんか、まあ僕はよく大きな大きじゃないですけど、なんかこの本でも最初は自分を癒すなんですよ、で次に自分を許すなんですよ、で次新しい自分を創造するっていうクリエイトなんですけど、だからなんか3つ目のプロセスで言うと、どんな自分になりたいかなとか、そういう感じのアプローチなんですけど、全然違うんですよね。そうですね、なんかこれ最初に癒すでって、私もこの本もね全く一緒なんですけれど、そのどんな自分になりたいかなって、例えば子供の頃って、もうボンボン出てきたじゃないですか、あれやりたい、これやりたいって、でそれが大人になって出てこなくなっちゃうのって、多分ストレスだと思うんですよね。だからストレスが取り除かれたら、多分人って自然にあれやってみたい、これやってみたいって湧いてくると思うんですよ。だから私はその離婚の時は とにかくもうやばい、やばい状態だったので、なんか大きな目標は一つもなくって、それより自分の目の前の自分の心をどうにか立て直したいっていう思いが、もうこれがもう一番大きかったですね。でそこでその自分の思いと向き合っていったところに、どんどんこう流れが変わってきて、
奇跡が起こってきたって感じなんですよね。で、うん、元気が出てきたらあれやってみたかった、はいはい、これやってみたかったってこう、はい、どんどん湧いてくるようになったっていう感じですね。なんか先ほどお聞きしてると、はい、随分その生きるのが楽になってその目覚めた時に全然違うみたいな、はい、はいはい、あの私は、うん、今は大丈夫なんですけど、うん、すっごい親と仲悪かったんですよ、うんうん、で親に内緒で結婚しちゃったぐらい仲悪かったんですね、うん、はいはい、言わなかった、はい、でやっぱり両親と仲悪いと、うん、パートナーシップも少なからず影響あると思うんですよね、うんうん、で、あの子供の頃から不安な気持ちがずっとあって消えなかったんですよ、はい、でそれがそうやって感謝のワークをやったり、うん、あとこの次にね、うん、100% 自分原因説って、はい、今の私のさせてもらっていることの元になっている、はい、全部自分の思いが現実、はい、昔本がねはいねはい、作ってるんだよって、はいはい、それに出会ったりして、うん、あの親への思いが変わって、うん、要は今まで親に感謝できなかった、うん、あの親が私を否定してくるとか、うん、何も与えてくれないって思ってたんだけれど、うん、実はすごい愛をもらっていたんだなってことが感じられるようになって、うん、そしたらあの親との関係が良くなると、うん、こんなに不安って消えるんだってびっくりしたんですよね、はいはいはい、で心が軽いってこういうことかと思って、うん、朝パチッて目が覚めた時に、うん、気持ちが軽いってなんて幸せなのと思ってでそう思った頃どんどん現実が変わっていったんですよね、うん、だからもうこのなんか不安が消えるってこんなにいいことだよねっていう嬉しさから周りの友達に聞いて聞いてこういう考え方に私変えたらこんなに良くなっちゃった楽になっちゃったってすごいもうあのとにかく伝えてもう聞いてよって。で私の当時の友達もみんなお金が大変でパートナーシップうまくいってなくてってルイともねそんな人ばっかりだったんでその人たちもぐんぐん変わっていったんですね。だからもうその連鎖が起きて今の状態になったって。じゃあ思考の学校も、はい、そもそもそんなところからのスタートで。そうなんですよ、はい、私思考の学校みたいな作りたいみたいなところからやったんじゃなくて、はい、もともとないです、私の心をなんて、うん、なんとか立て直さなければっていうところがスタートですそしたら結構未来からの逆算というのも本当今の積み上げというか、はい、本当にそうです、目標ありきじゃなかったですね。今もそんな感じなんですか。うん、割とそうですね、すごい。今あの私がこうするぞって強く思うっていうより、うん、周りの方がこういうのあるけどどうみたいにこうお声掛けしてくれて、うんうんうん、あ、それってもしかして私のあの潜在意識の深い部分からの望みなのかもな、うん、じゃあ乗ってみようみたいな、こういう感じが多いですねそこもなんか、はい、判断基準ってあるんですか。こっちはワクワクするけど、はい、こっちはあんまりみたいな、うん、そういう判断をしてるんですか。あの本当に多分ね年々安心の感覚が増していってるんですよね、うんうんうん、最初は多分警戒とかもあったと思うんですけど、うんうん、今本当に自分のところにやってくる人とか話とかって本当に安心安全っていう感覚がすごくあるので、あんまりなんかちゃんと精査してみたいな気持ちってないですね、はい、信頼が深まってる感じがしますね。それが、はい、宮益さんのその雰囲気になってるんですよね。雰囲気、はい、なんか安心感のある雰囲気なんですよね、はい、年々それは増してますね、すごい。それでも言われますよね、多分。言われます ね、はい、その穏やかなのんきで、はい、じゃあこれからもなんかこれをやろうとかっていうよりかは、はい、なんか流れの中に。そうですね、うん、ぼんやりぐらいですねはい、もともと田んぼとか畑やれたらなっていうのがあって、うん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 、それがなんかどんどん形になっていってるなみたいな、うんうん、へーすごい、はい、へー、なんか今自分自身に対して
私はこんな人間とか、まあ、はい、定義づけるのも変な話ですけど、はい、なんか思ってることってあるんですか？私はこんな人間、なんか、例えばそうだな、思考の学校で、はい、いっぱいの生徒さんがいるわけじゃないですか、はい、そしたら、まあ、その校長という肩書もあったりとか、はい、その自覚もそんななさそうですよね。そうですね、ないですね。頼りない校長ですよ。いや、はい、自然体なんですね、本当に。そうですね、はい、自然かもですね。いや、面白いですよね。ありがとうございます。なんかやっぱそれぞれのスタイルがあるというか、はい、そうですね。僕はある意味、はい、なんか責任感とか追い詰められないとやらないタイプなので、うんうん、なるほど。だから本当ほっといたらいつまでも寝てたり、はいはい、いつまでも TikTok 見てたり、あ、なるほど。そうなっちゃうから、だからなんか役割があったりとか、なんかそういう方が僕は楽というか、いいんですよね。役割ね、うん、役割はあるでしょうけれど、うん、私も締め切りは結構遅れますけど、うん、嬉しい。僕遅れてるナウですから。追い詰められてますね。そうそうそう、心の中がね。本当、今朝編集の人と話してて、あ、やべ、すいませんすいませんみたいなね。でもなんか追い詰められてる愛なんていうか、はい、やらなきゃいけないのは分かってるけど、うんうん、なんか出てこないってありますよね。ああ、はいはい、だけどなんかどっかで最後にやらなきゃっていう時にガッと出て、ね、湧いてくるっていうか、そこは一緒なんですね。だからためきっとこれも大事な過程でなんか何かを貯めてるんだ、いいエネルギーを今一生懸命貯めてるんだと思って、あんまりモヤモヤしないようにとは思ってます。そうだ、それちょっと編集の人に言ってもらいたい。わかりました。でも自己弁護するつもりはじゃないんですけど、でもそのモヤモヤの間にいろんな情報をキャッチしたりとか、はい、なんかそんな気はするんですよね。いやいや、全然サボってはいないと思います。ね、そうですよね。見つめてると思います。そうですよね、はい、でそれが締め切り間近でやっと、はい、やっと開花するんだと思います。一緒でよかった。だからまあ僕は結構なんか目標を決めてとかって思う、はい、ちゃうタイプなんですけど、はい、宮益さんみたいな生き方もね、はい、全然あって、でもめちゃくちゃ大事だなって思うのが、はい、やっぱ今をおろそかにしないというか、そこは大事ですね。そうですね、うん、そう思います、うん、私はそのザ・マジックに出会ったおかげで、うんうんうん、今もずっとそのザ・マジックの感謝はもう習慣になっているので、はい、だからなんか今何かあった時も、うん、これって当たり前じゃないよね、うん、ありがたいことだよね、うん、とか一見嫌なことがやってきたとしても、はい、これもなんか大事なことで向き合う必要があるんだよね、うん、それもありがたいことだよね、うん、って感じで、なんというか全部来て起こることはベストってよくね、うん、言葉ありますけれど、うんうんうん、はい、それが年々なんかこうスッと受け入れられるようになって楽になってる感じだから、嫌なこと起こっても別にいいし、うんうん、いいこと起こるのもまたいいことだしっていう、うん、なんかそれがすごい楽になってきてるポイントなのかなと思いますね。あとさっき、はい、ちょっと打ち合わせの段階の話で、はい、まあ、年末までになんか皆さんした方がいいことありますかねっていう話の時に、はいはい、みんな年始に壮大なことを思いすぎみたいな、はい、そんな話の時に、はい、なぜそうなるのかっていうと、はい、今の自分ダメだと思ってるからだよね、はい、みたいな話だったんですけど、はい、そこはないですもんね。ダメっては思ってない、できない、こういうことができないんだよねはあるけど、うんうんうん、だからダメにはならないですね。多くの人はそのダメを、今の自分がダメだからこうなりたいみたいな、うんうん、ダメ発信の、はい、そうですよね。だから自分をめっちゃ否定しすぎちゃってて、うんうん、だから能力をつけて、うん、能力で愛されようとしちゃうんですよね、はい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 、だから今の自分の存在はダメ、はい、だけど何か能力を身につけたら愛されるって、うんうん、この考え方がベースにあると、うん、ほとんどこれだと思うんですけれど、そうですね、はい、
でそうやって能力つけて何か達成しました、うん、でもね不安な気持ちとか焦りが消えないんですよ ね、うん、ね、はい、だから能力に一切関係なく、うんうん、自分という存在を愛して受け入れてくれている両親であったり仲間であったり、うんうんうん、そういう人たちのその条件なしに自分を愛してくれている人がいるっていうことをあのちゃんと自覚できるようにならないと、うんうんうん、いくら頑張っても苦しさは消えないので、だから過剰なね、うん、今の自分がダメっていうところから、うん、本当は欲しくもない願い事を壮大なのいっぱい書いちゃって、はい、うん、で自己嫌悪、これまた達成できなかったってなってる人、はいはい、たくさんいらっしゃると思うので、そうですね、はい、だから大きな願い事よりも、うん、まず自分が今ここに存在してるっていうことが、うんうん、もう愛されてここに存在しているっていう、ここをちゃんとしっかり理解 しないと、うん、これやりたい、あれやりたいってこう無邪気な願いが聞き取れないと思うんですよね。あの宮前さんにとってそのザ・マジックのその感謝のワークの時にそうなれたみたいな、はいはい、そうですね、それで肩の荷が下りたみたいな、そうですね、こんなに愛されてたのを自分がガードしてただけだったのっていうのが一番大きな気づきでしたね。実は僕は両親との関係さ全然悪くはなかったんですけど、はい、でもね僕親の前でいい子にいないといけないっていうのがあって、関係は悪くないんだけど、はい、なんていうのかな、頼れない、助けてと言えないっていうのがあって、はい、で僕も昔それを試されるレッスンがあって、初めて周りの人に助けてって言った時に、それまではちゃんとしてないと人は助けてくれなかったり認めてくれなかったり愛されないと思ってたんですけど、あの何もなくても愛されてたっていうのを気づいた時に、なんか今までの人生は何だったんだと、ずっと気を張って生きてたっていうので、すごい肩の荷が下りた経験があるんですけど、いい経験ですね。本当そういうことですもんね。いや本当にそうだと思います。本当そういう認められたり愛されているっていう大前提の海の中で、誰か認めてよって言ってる、はい、いや本当に本当に自分が認めればいいだけですよね。そうですよね、はい、面白い。でもそれがでも鍵はまあそこと、あと自分が得て良かったものを友達に言っていったっていうのが、はい、鍵だなとお聞きして、あ、まあ、これ女子っていうのもあるんですかね、うん、もう言わずにはいられないっていうね、うん、でもそれが仕事になっていくわけですもんね、はい、そうですね、うん、不思議でしたあれは、うん、やっぱ僕はよく持ってるものを分かち合いましょうっていうんですけど、はい、本当それレベルでいいんですもんね、はい、そうですね、うん、とにかく友達をランチに誘って聞いてよみたいな感じで、うんうん、それがスタートですね。すごい。その友達も感謝って言って、はい、怪しいと思わなかったですねそうですね、私があまりにも変化が大きかったし、じゃあやってみようかなって30万入るし、そうですね友達たちも良くなっていたんですか。良くなっていきました。すごい、はい、本当に。だから私の情熱は大きかったと思います。なんかこんなに楽になるんだってば、うん、これみんな絶対知った方がいいよっていう思いは強かったと思います。確かに、まあ、それが人を動かすんですもんね、はい、そうですね。それが拡大して仕事になって、はい、本になって、はい、はい、本当にありがたいことです。すごい、はい、その期間は、はい、渦中は長いけど振り返ればもう一瞬みたいな感じなんですか。本当そうですね、はい、やっぱそうですね、はい、だからそういうところから人生変わっていくんですね、はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。結構いろいろ参考になるお話があったと思うので、はいはい、ぜひ、まあ、ザ・マジックもそうだけどこちらの本も、あと宮本さんのね、はい、あの YouTube もされてるので、はい、いろいろ勉強してみられるといいかなと思います、はい、で宮本さんの、YouTube の方には僕も出させていただきますので、ぜひその URL をコメント欄に貼り付けておきますので、そのコメント欄の URL をクリックして宮本さんの、チャンネルのチャンネル登録をしてご覧いただければと思います、はい、あとこちらの本の URL、 Amazon の URL も貼り付けておきますので、ぜひチェックしてみてください、宮本ゆきさん
今日本当にありがとうございました。ありがとうございました。それでは失礼します。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、いかがだったでしょうか。本当冒頭でもお伝えしたんですけれども、なんかゆったりした方ですよね。で、波動が高い状態っていうのはゆったりゆっくり穏やかになんです。宮益幸さん、それを地で行かれてるというかね、意識してるわけじゃなくて天然で、ゆっくりゆったり穏やかにっていう感じな雰囲気なので、本当素敵な方だなと思いながら、横で、癒されながらお話をさせてもらいました。ぜひそんな雰囲気も感じていただければ嬉しいなと思います。で、こちら宮益幸さんのこちらの本の Amazon の URL はコメント欄に貼り付けておきます。で、それと僕も宮益幸さんの思考の学校のチャンネルの方で、お話をさせてもらってますので、そちらの URL も、コメント欄に貼り付けておきますので、コメント欄をチェックしていただいて、その URL をクリックして、で、宮益幸さんのチャンネルを登録いただいてからご覧いただけると嬉しいなと思います。僕は僕で、なんかお役に立てるお話、お金のお話ですけどね、させてもらってるの、本当楽しく話させてもらったので、そちらもご覧いただいて、人生豊かに生きる参考にしていただけると嬉しいなと思います。あと宮益幸さん、後日ですね、僕の本ハッピーバイブレーション、どっかないかな、あれ、ここにあったあったあった、ハッピーバイブレーション、こちらの本で、もうちょっとしたら、ご購入いただいた方への お礼の特典のキャンペーンをしようかなと思ってまして、で、様々な方の特典映像を今撮っていってるので、で、宮益幸さんもそちら撮らせていただいたので、そちらもぜひ楽しみにしておいていただければ嬉しいなと思います。で、LINE とメルマガではウィークで毎日メッセージをお送りしております。願望実現のお話や波動のお話やメンタルのお話、様々なメッセージをウィークで極力毎日お送りしておりますので、そちらもよろしければご登録いただければと思います。登録先は概要欄に貼り付けておりますので、概要欄をチェックしてご登録ください。そして、今日のこの対談良かったなと思ってくださった方は、チャンネル登録といいね、高評価ボタンを押していただければと思いますし、ぜひ感想等もご記入いただければと思いますし、あと宮益幸さんのチャンネル飛んでいただいた方は、波動チャンネルから来ましたって書き込んでいただけるととても嬉しいし、そうなるとまた宮益さんとコラボできるので、コラボしましょうって言いやすくなるので、ぜひご協力いただければと思います。それでは本日こちらの動画ご覧いただきましてどうもありがとうございます。それでは失礼します。ありがとうございます。